お久しぶりです。カムスターマヤです。今まではフィリピン語しか教えていませんが、ビサヤ語を習えている方々も結構いらっしゃると思うんで、フィリピン語だけじゃなくて、これからビサヤ語も教えさせていただきたいと思っています。で今回は形容詞、ビサヤ語での形容詞とその形容詞を使って簡単な文作りを教えたいと思ってます。では早速始めます。まず最初は単語からいきます。マハル、マハル、マハルはフィリピン語と一緒で高いという意味です。マハル、マハル。で次はマハルの反対、バラト、バラト、バラトは安いです。バラト、バラト。その次はトゥグナウです。トゥグナウ、トゥグナウは寒いです。寒い。フィリピン語ではマラミグですね。で、ブグナウ、ブグナウ、ブグナウは冷たいです。冷たい。寒いはトゥグナウ、冷たいはブグナウです。でもフィリピン語ではすべてトゥグナウもブグナウも同じマラミグです。マラミグです。はい、その次はヒロム、ヒロム、ヒロムはフィリピン語でタヒミク、ヒロム、静かっていう意味です。静か、ヒロムです。で、イニット、イニット、イニットは暑いです。イニット、暑いです。で、その次はワパ、ワポ、ワポはかっこいい、男がかっこいいって意味です。で、ワパは綺麗、美しいって意味です。ワポ、ワパ。で、これの反対はパニットです。フィリピン語と同じ意味です。パニットです。同じ言い方です。パニットはブサイク、醜いという意味です。パニット、パニット、パニットです。で、次はガマイ、ガマイ、ガマイは小さいという意味です。ガマイ。で、これの反対はダコ、ダコ、ダコは大きいです。ダコ、ダコ、ダコです。で、次はマスルブオン、マスルブオン。これはあまり使わないビサヤ語なんですけど、でも一応教えます。マスルブオンは悲しいという意味です。悲しいです。で、次はラミ、ラミ、ラミはマサラブ、ラミは美味しいという意味です。美味しい、ラミです。ラミです。で、マリパヨン、マリパヨンはマスルブオンの反対です。嬉しいっていう意味です。マリパヨン、マリパヨン、マリパヨン、マリパヨンじゃなくてマリパヨンです。マリパヨン。で、ワイラミ、ワイラミ、ワイラミはラミの反対です。ラミは美味しいです。ワイラミは美味しくないです。ワイというのはワラという言葉の省略です。ワライ、ワラです。ワラはないって意味です。ということは味がないっていう意味です。はい、ワイラミ美味しくないです。で、次はカプイ、カプイ、カプイは疲れてます。カプイです。カプイです。で、次はお腹が空いてます。グトン、グトン。この発音はフィリピン語です。で、グトン、グトン。下げます。グトン、グトンはビサヤ語で、日本語でお腹が空いてます。グトンです。で、ブソグ、ブソグ、ブソグはグトンの反対。ブソグはお腹がいっぱいという意味です。ブソグ、ブソグ、グトン、グトン。で、最後はリガオ、リガオ。リガオは楽しいです。楽しいです。リガオ。もう一回最初からいきます。カポイ、カポイ。疲れてます。リガオ、リガオ。楽しい、楽しい。グトン、グトン。お腹が空いています。グトン。ブソグ、ブソグ。お腹がいっぱいです。マスルブオン、マスルブオン。マスルブオンは悲しい、寂しいという意味です。反対でした。バラト、バラト。バラトは安いです。バラト。で、その反対はマハル、マハル。高いです。マハル。フィリピン語と同じです。ヒロム、ヒロム。ヒロムは静かです。ヒロム、静かです。で、イニット、イニット。イニットは暑いです。暑い。で、
ワイラミというのは味がない、美味しくないという意味です。ワイラミで、これの反対はラミは味がある、美味しいという意味ですね。ラミで、次はマリパヨンは嬉しいという意味です。マリパヨン。ブグナウは冷たいです。日本語一瞬忘れました。ブグナウは冷たいです。水がブグナウということですね。で、トグナウは寒いです。天気がトグナウです。いいですか？トグナウ、ブグナウで、最後の3つになるんですが、ダコは大きいです。ダコで、その反対は間違えました。ガマイは小さいですね。ガマイ。はい、最後はワパ、かっこいい。ワパ、美しい、綺麗です。で、パニッはブサイクです。パニッです。続きまして、今から簡単な文作りを教えたいと思います。では始めます。で、マリパヨン、この言葉を使います。マリパヨンは嬉しいです。で、私は嬉しいですという言葉をという文を今から作ります。で、マリパヨンの後にこをつけたら完成です。マリパヨンコというのは私は嬉しいです。こは私です。マリパヨンは嬉しいです。だからマリパヨンコは私は嬉しいです。はい。もう一回いきますね。はい。ダコ、私は大きいです。私は背が高いです。という意味もあるし、たまには私は太いですという意味もあるんです。で、ダコっていう時は、というのは、日本語で私は大きいですという意味です。ダコ、私は大きいです。はい、最後の例に行きます。マスルプオンというのは悲しいです。マスルプオン、悲しい。で、マスルプオンコというのは私は悲しいです。わかりましたか？で、今からとってもという言葉をつけます。私はとても嬉しいです。いいですか？今使うのはパニッという言葉です。パニッはブサイクです。で、とてもブサイクって言いたいなら、カアユという言葉をパニッの後につけます。パニッカアユ、とてもブサイクという意味です。パニッカアユ、とてもブサイクです。で、私はとってもブサイクっていうと言いたいときは、パニッカアユコです。そうです。最後、主語が最後に行きます。はい。パニッカアユコ。私はとてもとてもブサイクっていう意味です。もう一回いきますね。不足です。不足というのはお腹がいっぱいです。私はお腹がいっぱいです。不足こ。私はとてもお腹がいっぱいです。不足かあよこ。いいですか？不足かあよこです。はい、もう一回最後の例を挙げます。がまいです。背が小さいとか小さいそのものです。がまいこ。私は小さいです。私は背が小さい。背が低いです。ですか？で、がまいかあよこうというのは私は背がとても小さいです。今回のビサヤ語講座はよくわかりますでしょうか？コメントとか質問とか習いたいこととかがあればぜひコメントボックスに書いてください。では、hanggang sa muli. Paalam!